はい、皆さんこんにちは、青ひげです。今日はビットコイン、ビットゲットトークン、IOST、ジャスミー、ジムの5通貨を見ていきたいと思います。最初にビットコインから。ビットコイン週足、今週この小回しのまま終わって、この上髭内部で終わるのか、上髭部分を実体で割ってくるのかが、もう一段の下落の分かれ道だと思います。ここでトレンドラインが意識されて、下髭だけでトレンドライン割って下髭ピンバーで終わるなら、まだ上目指してチャレンジしていきそうには見えますね。このトレンドライン割ってきたら3万7000ドル付近までの下落は見ておくべきだと思ってます。まだギリギリ上昇相場の範疇の下げだと思いますね。日足でもトレンドラインと高値で止まっているので、このまま段陰線のまま引けるなら、明日にかけて下落の鈍りが起きなかった事実ができるので、ボラ肥大の下落も起きやすくなってくると思います。今日どれだけ今の足に下髭をつけれるかが重要だと思いますね。4時間足、今回の下落の予兆はこの下髭を実体つけて割れてきたことが予兆になりましたね。次、ビットゲットトークン。ビットゲットトークン4時間足。昨日この今までの上昇トレンドラインを実体で割ってきたのが下落の余剰になってからの、下落の余剰になってから下げてきてますね。今日この下髭を実体で残したまま引けるなら、もう一段下げてきそうに見えますね。とりあえず下落の鈍りが起きない限りはまだ下目線で見てます。こういった小回しが意識されるサポートで出てからが分割して拾う場面になると思います。私は 0.181 の少し上の 0.185 と、その下のサポート 0.161 の少し上の 0.165 で買い差し値してます。日足でこの部分を実体で割ってくるか来ないかが重要になってくると思いますね。今まで意識されてたトレンドラインを割れたので、ここで大きな下落調整は、今日の足の作りにもよるんですけど、起きてきそうには見えますね。日足だとトリプルトップにもなってきてるので、上昇相場は終わりかというと、レジスタンスより下のサポートの方が多いのと、日足の上昇サポートもあるので、落ちてきても買い場として私は見ています。1個目の上昇トレンドが終わって、その下の2つ目の上昇サポートが機能してくるんじゃないかなとは、思ってますね。なのでビットゲットトークンは基本的には下げたら買いで、楽観的には見ています。次、 IOST 日足は昨日ギリギリ前回安値を割らなくて、ここを割ってきたなら、上昇は不発の判断が濃厚でしたね。昨日の安値が 0.03092、 今の安値が 0.03118。 いつも見てると日本時間20時か日足確定前に大きく安値を深掘ってくる動きが、ここ最近の IOST の動きになりますね。今の足確定直前の動きで昨日の安値を更新してくるなら、前回安値 0.03085 が前回安値なので、今日の足で下落の鈍化が起こるか、それとも、私の上昇判断が間違ってたのかがはっきりすると思います。だらだら言い訳はしたくないんですけど、今のサポート 0.03120 を割らなければ上昇相場でのレンジの認識ではいます。月足、まだこの毎回閉じてるトライアングルの実体止まりのとこにすら到着してないので、ここまでは上げてきそうな感じでは今のところ見てます。来週の週足決着までは。次、ジャスミーは、下落ラインができて、このレジサポラインの決着を見ていく必要があると思います。ここですね。昨日が小回しなので、次の動きで上昇反発かさらなる強い下落になりやすいと思います。週足がまだ先週の安値を更新してないですね。ギリギリ日足の上抜けした場合の強さにもよるんですけど、先週の足にインサイドしているので、
上昇したとしても上昇して上げたとしても高値 0.0408 がレジスタンスとして強く意識されてくると思います。あと週足の小回し、先週見ると上の方が空間があって週足レベルで大きな下げを起こしているのと、下の隙間の方が前回つけた安値に近いので、上の圧力の方が強くて下に抜けやすい状態にも見えますね。これ割れた場合には 0.0217 あたりまでの下落は見ておくといいと思います。最後シンボルトークン、シンボルトークン4時間足、この上昇トレンドライン割れてからの下落が強いですね。1回下ヒゲでその下のサポートで巻き返したけど、上昇トレンドがレジスタンスになってさらに下落、日足もう1回 0.01 に試してきてトリプルボトム作りに行きそうですね。あとはここの価格帯も日足で2回上ヒゲつけてるところにもなるので、上げたとしても調整は起きてきやすい箇所になると思います。週足今の形の足のまま保てば下ヒゲが機能して、トリプルボトムの形で上試してくると思いますけどね。今回私がチャート分析したほとんどの暗号通貨はバイナンスで取引することができます。バイナンスは多くの暗号通貨のエアドロップにも対応しており、信頼できる取引所になっています。動画説明欄のリンク経由からの口座開設で、永年手数料 10% がキックバックされます。国内取引所のフォビジャパンでは、動画説明欄のリンク経由からの口座開設で、1000円分のフォビトークンがもらえるのと、現在ウェルカムキャンペーンで5000円、初回入金で5000円、販売所取引で1万円、取引所取引で1万円の、計3万円相当のフォビトークンがもらえるキャンペーンを行っています。国内取引所のビットポイントでは国内唯一トロンとエーダの取引をすることができます。2023年6月10日までスナップショットを行う予定であり、100枚以上のトロンを保有することでエイプ NFT トークンが毎月付与されます。レンジブレイクを狙って大きな利益を狙いたい方はバイビットとディープコイン取引所がおすすめです。ディープコイン取引所ではディープコインの取引をすることができます。この2つの取引所は追証がなく、トレード資金以上の損失を出すことはありません。世界初のクアントスアップ機能、プロトレーダーにトレードを任せるワンタッチコピートレード機能があるビットゲット取引所もおすすめです。 BingX では毎月お得なタラでテザーがもらえるボーナスキャンペーンと季節に合わせたイベントを行っているので、 Twitter の方も随時チェックしてみてください。動画説明欄にリンクが貼ってあるので気になる方は登録してみてください。 Twitter と公式 LINE の方でもリアルタイムでチャートのことをつぶやいたりしているのでフォローお願いします。